はいどうも皆さんこんにちは、お肉博士谷野です。はい、本日もねやってまいりました、匠の肉磨きです。本日のお肉ご紹介しましょう。早速ですけどこちら、じゃじゃん、亀の子って言いますね。こちらもも肉の一部ですね。赤身でね、美味しいヘルシーなお肉になります。焼肉屋さんだとね、だいたいロースとかで出される部位ですね。僕は結構ローストビーフとかにねしますけども、じゃあこちらをね、亀の子を使って、本日は牛肉のカルパッチョでもね作っていきましょうかね。知ってました？カルパッチョって本当は魚じゃなくて牛肉が本家なんですよ。じゃあね、そのカルパッチョに、切っていきましょう。じゃあ早速、じゃあこちら亀の子磨いていきます。はい、じゃあ改めましてこちらが、亀の子でございます。亀の子は、もも肉の一部ですね。もも肉の中でもさらにね、新玉っていうね部位の一部でございます。新玉というのはね、4つの筋肉でできてまして、1つがこちらの亀の子、そして心身とも三角丸皮ですね。これで新玉3つ目じゃないですかね。あとやってないのは丸皮だけですね。でこの亀の子の名前の由来ですけど、見た目通り亀の甲羅に似てるから亀の子って言いますね。じゃあ早速ねこちらさばいていきましょう。おう、まずは油を剥ぎます。周りのね、いつも通り。肉の目がすべてね、こっちからこうなってるので、その肉の目に沿って油をね、剥いでいきます。これもどの肉にも通じるね、お肉磨きのまあルールと言っていいんじゃないですかね。はい、逆側。下に筋が見えてきましたね。筋を傷つけないように引っ張りながら油だけ取っていきます。でね、油が取れました。でこちらの筋をね剥いでいきます。こういうね丸っこい肉っていうのは筋が非常に引きにくいので、下にちょっとねこういうタオルとかかましてやると引きやすいですね。まずここから取っかかり作ります。でこう順番にこうベロンとこの大きい筋1枚をね、筋を1枚で取っていくイメージでやっていきます。取っかかりを作って、こういう感じですね。肉をつけないように、こういう感じで筋が引けましたね。こっちもこうつるんと筋がきれいに全部取れましたね。そうしましたら次はこっちの油取った方ですね。この薄い膜みたいなの分かります？僕らこれね、甘皮とかよね、薄皮って言うんですけど、これもね口に残るのでこれも取っていきます。でこれさっき言ったんですけど、肉の目がこう入ってるって言ったじゃないですか。甘皮に関してはなぜか肉の目とこうね逆に、垂直に引いていくと綺麗にね取れるんですよ、なぜか。これ肉の目の通りにやるとなんかね綺麗にできないんですよ、なぜか。
包丁が切れなくなってきましたね。という感じで丁寧にねトリミングをします。はい、じゃあ表面はこれで OK ですね。じゃあ逆ひっくり返します。はい、ひっくり返すと、ここにね筋が見えますね。あとここに筋が見えますね。この2枚の大きい筋を、最終的に取っていきます。で、筋引く前にいつも通り周りの油をまず取ります。これはもう鉄則のね、掟ですから、筋を引く前に油を取るというね。で、これね、これ業者さんがこういう分割をするんですけど、この筋の上に肉ついてるじゃないですか。これね、新鮮の肉なんですよ。この上についてるの、これ、これね、こっちにつけちゃダメなんですよ。これ業者さんがちょっと下手くそですね。もったいない。これ新鮮で、これ美味しいとこなんですよ。これ、これ後で焼いて食べよう。これ美味しいから。ここもですね、これも新鮮のお肉ですよ。なんでこういうね、下手くそな分割するのかなっていつも思うんですよ。こういう状態でね、納品されないとね、こっちのロスになっちゃうんですよ。はい、じゃあ筋はね、この太い方から細い方に引いていきます。こっちの向きだと僕の苦手な逆引きでね、筋を引かなきゃダメそうですね。はい、じゃあこっちの太筋から引いていきましょう。逆引きっていうのはね、こう引いていくんですよ。普通数字ってこう引くじゃないですか。逆引きだとこう引くんですよね。で、またこれカメラが僕の右手の先にあるからね、カメラの三脚がなかなか難しい。で、多分これを見てる皆さん、家でいつもね、肉磨きしてると思うんで、参考にこれもこっち側に、こっち側に筋を引っ張りながら、包丁の刃先を、いや、上に当てながら、筋の上に当てながらですね。ってやっていくと、こう綺麗にね、筋が剥けますと。綺麗に剥けましたね、1枚で。はい、次はこの残った太筋ですね。こちらも引いていきます。で、残りの汚い部分も、はい、っていう感じで肉磨きが終わりましたので、じゃあこちらをね、まあ全部ちょっと叩き用みたいな感じで一回取りたいので、ちょっと形を整えて、この辺は硬いので、この辺はちょっと煮込みに使いましょう。はい、形を整えましたので、あとはね、ボンボン柵取りしていきます。っていう感じで、割とね、大きめの柵がね、取れましたので、こちらを一回周りをしっかり炙って、叩き風にして、そこからね、カルパチョリしていきましょう。はい、じゃあこちらね、お肉の方焼いてまいりましょう。で、今回は、
カルパッチョということなんで、下地はね少しで大丈夫です。軽く塩するぐらいで、今回カルパッチョで最後にねちゃんと味付けしっかりするので、今回は軽めのね塩だけでいいです。で全面ねサクッと焼いていきます。火加減はいつも通りね強火で大丈夫です。ちょっとね焼くまで時間かかりますので、ちょっとある程度までね飛んでいきましょう。じゃあねこれぐらいまで焼き目しっかりつけましたので、ちょっとお肉揚げていきましょうか。全面ちょっと焦げ目がつく感じで OK です。じゃあこれをねアルミホイルにくるんで、余熱が取れたら冷蔵庫で1日寝かせます。じゃあ1日後に取りましょう。はい、じゃあこちらねブロックの方が1日経ちましたので、お肉ね締まりましたね。じゃあこちらをね薄く切っていきます。カルパッチョなんで薄く切っていきます。1枚目をちょっと弾きましょう。できるだけ薄くね切ってください。うまそうですね。ローストビーフとかねたたきとかカルパッチョはできるだけやっぱね薄く切った方が美味しいので、包丁研いでね切れるようにしてから切るといいと思います。はい、こんな感じで切れましたので、じゃあね盛り付けの方していきましょう。じゃあこんな感じでねお肉盛り付けましたので、マヨネーズですね、マヨネーズを振っていきます。こんな感じで、細くねマヨネーズを振ってですね、真ん中に野菜を乗せていきます。ルッコラがあれば一番ルッコラがいいんですけど、ちょっとなかったんで、今回ベビーリーフでやってます。でそうしましたらですね、こちらが特製ドレッシングですね、オリーブオイル、レモン汁、ワインビネガーを、同一でね和えたものです。こちらをちょっとこう野菜の方にねかけていきます。あとね塩入れてますね、塩とニンニク入れてます。ちょっとお肉のとこにもポタポタと。でお次がチーズですね、パルミジャーノレジャーノ削っていきます。これたっぷりねかけると美味しいですからね。最後にブラックペッパーを軽くかけます。はい、こちらでね牛肉のカルパッチョ完成になります。じゃあ早速食べていきましょう。はい、じゃあこちらですね、牛肉のカルパッチョ完成しましたので、早速ね食べていきましょう。いや美味しそうだな。じゃあいただきます。まずはお肉だけいただきます。いやめちゃくちゃうまい、これはやばい。またこのねマヨネーズの脂身とこのソースですね、ソースのこのワインビネガーとかレモン汁とかのこの酸味とがねまた交わってめちゃくちゃね美味しいですね。じゃあちょっと次はねこの葉っぱと一緒にいただきましょう。本当はねルッコラがあるとぽくなるんですけど、今回はベビーリーフですね。じゃあいただきます。うん、オッティモ、うまい。これはねボーノじゃないですね、もうオッティモ出ますね。ボーノのさらの上のさらに上のね美味しいが実はオッティモっていうらしいですよ。いやこれうまいな、ちょっととんでもないもん作ってしまったかもしれない。じゃあこちらをね牛肉のカルパッチョに合わせまして、今日のおビールの、ね、紹介したいと思います。じゃあ本日のおビールはこちら、じゃーん、オリオンビールでございます。ちょっと僕ね結構好きなんですよオリオンビール。今日は札幌じゃないですよ。ちょっとねこのカルパッチョに
合うんじゃないですかね、この爽やかなオリオンビールさんが。ここで優しく最後は作って、どうだ、お、いいんじゃないですか、七大さんですね。よし、じゃあこちらね、オリオンビールいただきます。最後、やっぱオリオンビールうまいな。じゃあこちらのね、おビールとカルパッチョ最後までいただいていきます。ごちそうさまでした。いや、美味しかったですね、牛肉のカルパッチョいかがだったでしょうか。今回はね、あのマヨネーズベースの、ソースで、食べていきましたけど、僕ね、1個ね、ちょっとおすすめのカルパッチョソースが他にもありまして、ちょっと紹介させてください。あの、まあ、口頭ですけど、あの醤油、お醤油とレモン汁、あとはオリーブオイルですね、これを同一の割合で混ぜていただいて、ちょっとすりおろしニンニクを入れてワシャワシャとね混ぜてかけるだけで、めちゃくちゃね美味しいカルパッチョソースできるので、これあの白身魚とかでもね合いますので、ぜひね試していただきたいと思いますっていうね、ワンポイントちょっとアドバイス補足ですねを伝えてみましたけど、いかがだったでしょうか。本日もね最後までご視聴ありがとうございます。この動画が良かったと思ったらグッド評価、またチャンネル登録ね、高評価どうしどしお願いします。バイバイ。